今回はストレートネックの神回です。はい、どうも東大阪市万世腰痛専門整体臨むの岡田と申します。本日も動画をご覧いただき本当にありがとうございます。今回から3回に分けてストレートネックの直し方っていうのを0から100まで全てお伝えしていきますので、必ず1から3まで全部見てほしいなと思います。あなたはこんな経験ありませんか？頭痛がする、頭が重い、ストレートネックって言われた、猫背、巻き肩だ、こんな方めちゃくちゃ多いんじゃないでしょうか。そして挙句の果てにお医者さんに画像でストレートネックだねと診断され、そしてストレートネック、あ、これは治らないですと言われた。そうしてあなたは絶望を感じたことありませんでしょうか？安心してください。ストレートネックはしっかりすれば改善していきます。そもそもストレートネックって何なのかっていうお話をですね、まずあなたにご理解していただきたいなと思います。ストレートネックというのは画像でこういう風に出してます。簡単に言うと正常の首はこういう湾曲があります。ただそのカーブがなくなって、要はストレート、まっすぐになっている首の骨がまっすぐになっているってことがストレートネックになってきます。そうすると頭の位置が前に行ってしまうわけなので、頭は前に行けば行くほど筋肉で支えようとします。そうすると頭痛が出てきたり、頭が痛い、肩こりがするっていうお悩みが、さまざまな不調が出てきます。ですのでこの頭の位置、首の骨をまっすぐになっているのを戻していくっていうことが必要になってきます。これを今回の第1弾から3弾まで全部やっていただくことによってしっかり解消できる内容になってますので、一緒にやっていただきたいなと思います。今回ストレートネックを直していくポイント2つあります。1つ目、後頭下筋群、もう1つ第7頸椎です。この2つをやるとしっかりとですね、首を戻ってきます。逆にこの2つをやらないとストレートネックは絶対に解決していきません。なぜこの第7頸椎、後頭下筋群をやっていかないといけないのかっていう、ちゃんとした理由があります。ストレートネックの方はこういう風になってますよね。そうするとこの第7頸椎っていうのは、頸椎っていうのは首の骨です。首の骨の7番目でちょうど首が折れ曲がってくるんですね。そしてこう向く人はいないですよね。ストレートになって下向いてる人は絶対にいません。ですのでどうするかというと、人は絶対目線を前にします。前になると顎が上がりますよね。そうするとここの筋肉を使って上げてくるわけです。これが後頭下筋群です。ですのでこの2つが視点になってきます。第7頸椎と後頭下筋群、頭の後ろのところですね。ここをしっかり2つやっていくことによって解消してきますので、今からですね、実際一緒にやっていきましょう。やっていく前にですね、まずあなたがですね、首の動かしやすさっていうのを最初にチェックしておいてください。ほとんどの方が上向きがなんか首が詰まる感じがする、しんどいっていう人が非常に多いので、特に上向きですね、首を上げるっていうことをチェックしてみてください。最初やっていくのは後頭下筋群。後頭下筋群っていうのはここに図を出してます。こういう形で、要は首の後ろの筋肉がいくつもあります。それを総称して後頭下筋群っていうふうに言っています。まずあなたにやっていただきたいポイントとしてはですね、見えてますかね、ここの自分の頭のですね、くぼみ探してください。後頭部からちょっと下ですね、くぼみがあります。ぐーっと辿っていくと指がですね、ストーンと入る場所があります。ここから指を外にしていただくとコリコリってした筋肉があります。両サイドですね、真ん中のくぼみを見つけてもらって、横にゴリゴリってした筋肉があります。この辺を後頭下筋群がいくつか集まってます。ここをほぐしていくっていうことをやっていきます。わかりましたかね、見えますか、これ真ん中ですね、くぼみから指を外にしてもらうとゴリゴリってした筋肉があります。ここをほぐしていくんですね。それではですね、今から一緒にですね、30秒ほぐしていきますので、一緒に30秒やっていきましょう。くぼみを見つけてもらって、指を外、そしておすすめは中指と薬指でこういう風にグリグリグリ斜めにこう裂くような感じですね。これで一緒に30秒行っていきましょう。そしたらやっていきます。せーの、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、21、22、23、24、25、26、27、28、29、30。 OK、 できましたかね。強さは痛気持ちいいぐらい、そして結構ギュッとしっかり押さえてあげてください。でないと表面に筋肉があって、その奥にですね、後頭下筋群があるので、結構がっつりギュッとね押していただいて、このままグリグリグリとで、ちょっと場所もずらしたり、痛気持ちいいところを狙ってあげてください。これで後頭下筋群が終了です。次は第7頸椎ですね。第7頸椎どうやっていくのかっていうと、もう下向いてもらって、そうすると一番出っ
張ってる骨がありますね。これが第7頚椎です。頚椎の7番目です。ここからほとんどの人は首がこう折れ曲がるんですね。なのでここはすごく負担が常にかかってますので、この第7頚椎の周りをほぐしていきます。これも出っ張りをですね、最初見つけます。見えますか？ここ見つけて、ここを両サイド際の部分、骨の際を指でほぐしていきます。グッグッグーっとほぐしていきます。こんな感じで、で痛気持ちいいとかぐらいの強さでやってあげてください。要は第7頚椎の周りをほぐすっていうことをやっていきます。これで一緒にね、またやっていきましょう。それではまた30秒やっていきますね。せーの、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、21、22、23、24、25、26、27、28、29、30。 OK、 できましたか？結構ね、しんどいし痛いと思います。痛いっていう人はもうこの第7頚椎がめちゃめちゃ固まってます。ちなみに僕も痛かったです。ですので後頭下筋群と第7頚椎を今やりました。この状態で再度ですね、もう一回チェックをしていきましょう。はい、それですね、今から一緒にチェックをしていきます。この時点で結構首の軽さ、頭の軽さが出ていると思います。これでさっきと同じように上に向いていきます。そうすると最初と比べると、あ、詰まり感がマシだとか、上に向きやすい、痛みが減ったっていう風になっていると思います。これでもしあなたがマシになっているのであれば、しっかりとですね、継続してこの後頭下筋群と第7頚椎のこの2つのポイントをしっかりほぐしてほしいなと思います。ただこれだけではないんですね。今日はまだ第1弾です。第2弾、第3弾でですね、やっていく内容もっともっとあります。次回やっていく内容はここの首の前の筋肉です。前が縮んでますよね。ですのでこの胸鎖乳突筋っていう筋肉と、ここのですね、胸鎖関節っていう関節のアプローチまでやっていきます。第2弾はですね、胸鎖乳突筋と胸鎖関節、この2つをやっていきますので、ぜひ楽しみにしておいてほしいなと思います。今回の動画で変化が出たよとかね、すごい良かったよ、第2弾早く見たいなっていう人はですね、ぜひチャンネル登録、コメント、高評価よろしくお願いします。またですね、ストレートネックだったり腰痛、肩こりで悩んでいる人はですね、私の LINE 登録していただくと無料のパーフェクトブックっていうのがありますので、ぜひそちらの方チェックしてほしいなと思います。あとダイエットでお困りの方は、私の脂肪リセットダイエットっていう本をですね、無料でプレゼントしてますので、ぜひこちらの方も受け取ってみてください。インスタ、フェイスブックもやってるんで、ぜひチェックしてみてください。それですね、本日動画をご視聴いただきまして本当にありがとうございます。また次回第2弾でお会いしましょう。それでは失礼いたします。バイバーイ。ここでは話せない内容を無料メルマガ講座で話してますので、ぜひそちらの方を登録してほしいなと思います。